そこ入ってくるかもしれへんから危ないけど。しっかり声かけ合ってな。火持っていこう。なんぼでもあんぞ。
はい。
やっぱり普通にしてもあるぐらいですよ。今でもやっぱり金のおばちゃんって横にいらしておばちゃんって横に声かけ合ってな。なんぼでもあんの。はい。
はい、
だんじりの動画、いかがでしたか？チャンネル登録、よろしくお願いいたします。